ビャシン様。約一ヶ月前に、姉と愛知県の親戚の家に法事で行きました。法事の後の親戚同士の酒の席に耐えられなくて、私と姉は散歩に出かけました。親戚が住んでいるところは、近くに店もなく、田舎で、あたりは田んぼと、少しの民家がある程度。とても静かで、空気が澄んだ田舎道を心地よく感じながら歩いていました。しばらく歩いていくと、姉が急に立ち止まって、あれ何？というので、その指を指す先を見ると、灰色で猫のような形をした何かが、空中を動きながら、ふわふわと浮いていました。風船じゃないの？という私の言葉を無視して、ちょっと見てくると言って、姉はその何かに向かって走って行ってしまいました。子供か、と思いながら、私は近くの神社の石の階段に腰を下ろし、タバコに火をつけて、走っていく姉の後ろ姿を見ていました。少し目を離していたら、姉が大きな声で、どこ行った？どこ行った？と叫び出して、四つん這いになって、ぐるぐると回り出しました。私は驚いて、姉の方に向かって走っていくと、途中で、灰色の物体とすれ違いました。その灰色の物体は、なんと姉の顔をして、ニコニコと笑っていました。え？と思ったけど、叫び続ける姉の方が先だと思って駆け寄ると、姉はよだれを垂らして、白目を向いて、四つん這いになって、どこ行った？どこ行った？と、どつの効いた声で叫ぶばかり。私はその姿を見て、全身から冷や汗が流れ、手も痙攣しました。やっとの思いで、携帯をポケットから取り出して、親戚の家に電話をすると、おじさんや親戚たちが駆けつけてくれて、お前らまさか、ビャシン様に近寄ったのか、と怒鳴られました。おかしくなった姉を車に乗せ、おじさんは私と姉を、草が生い茂るボロボロの家に連れて行きました。玄関の扉をどんどん叩くと、中から老婆が出てきて、姉を見るなり、私に向かってすごい剣幕で、もう遅いわ、このたわけが、と言って、叫び続ける姉を引きずるようにして家の中に連れて行きました。全身ガクガクで立っているのがやっと、という状態の私を、おじさんは悲しそうな顔で見つめて、もう姉ちゃんはダメかもしれん。ビャシン様にはかなわんのだわ。そう言いました。老婆は姉を預かると言って、そのまま私とおじさんは帰ることに。親戚の家に帰ると、皆泣きながら、ビャシン様は、と話していました。私がその話を詳しく教えてくれと頼んでも、聞かない方がいい、と、かたくなに教えてもらえませんでした。あれから一ヶ月経ちますが、姉は未だに老婆の元にいます。そしてまだ、おかしくなったままだそうです。姉はこれからどうなるのでしょうか。また、ビャシン様って何なんでしょうか。それから、ビャシン様に取り憑かれた姉は、
一体何を探しているのでしょうか。ただ今は、姉が元に戻るようにと願うばかりです。先輩の声。高校生の頃、私はこたつで本を読みながら、そのまま眠ってしまった。適度に暖かいこたつで眠ると、朝まで起きない。しかしその夜だけは、突然真夜中に目が覚めた。起きたばかりなのになぜか少しも眠くない。今までも起きていたみたいに、頭がはっきりとしている。なんで、こんな時間に？さすがに、不思議だと思っていると、窓の外から私の名前を呼ぶ声がする。それは確かに部活の先輩の声で、彼の家は私の家から七八分のところにある。でも、いつもと違って穏やかで優しい声だった。彼とは別に付き合っていたとかの恋愛感情はなく、それは向こうも同じの、仲がいい先輩後輩の間柄だった。こんな時間に家まで来るのは緊急の要件だろうと、私は急いで窓を開けた。2階の私のいる部屋から声の下あたりを覗いたが、そこには誰もいない。夜中に名前を呼んで探すのも近所迷惑になるのと、家の人を起こしていらぬ詮索をされるのが嫌で声は出さなかった。しばらく探したが、やはりそこには誰もいない。窓を閉めてこたつに戻ると、眠気が戻ってきたのでまた眠ってしまった。翌日学校でその先輩に夕べの話をすると、なんで俺がそんな真夜中にお前の家に行かなきゃいけないんだよ、と、いとも簡単に否定された。でも確かにあれは先輩の声だった。空耳なんかじゃない、はっきりと聞こえた。夢でも見たんじゃないのか、と相手にされなかったが、間違いなく確かに聞こえた。その日、たまたま霊感が強いという OB さんが遊びに来ていて、面白がった友達がその話をしたところ、 OB さんは真剣な顔をして、その声に返事とかしなかったよね、と聞いてきた。夜中だったし声は出さなかった、と答えると、それでいい。これからもし同じようなことがあっても、決して返事はしないようにね。なんだか怖くなって訳を聞くと、それは聞かない方がいいよ。ものすごく怖い思いをするから。それからはそんなことは一度も起こらなかったのだが、今でも思い出すと背筋が冷たくなる。あの声ではなく、あの時に OB さんは何を知っていたのか。そしてもし、あの時返事をしていたら、私はどうなっていたのか。伝言。去年の今頃の話です。その日は主人が出張中で、4歳の息子と2人の夜のこと。なかなか寝ついてくれないんで、添い寝をして本を読んであげていたんです。本の内容に笑ったりして、機嫌が良かった息子が急に静かになりました。寝ちゃったのかなと思って息子を見ると、天井の隅をじっと見ているんです。私が見てもそこには何もない。
どうしたの？って聞こうとして、その瞬間飛び起きて、見ている場所とは反対の隅に逃げるように後ずさっていくんです。名前を呼んでも返事もせず、引きつった顔で天井をじっと見たまま。怖いけど、目を離せない何かがいる。そんな感じでした。そばに行って、どうしたの？何がいるの？大丈夫だよって言っても、私の肩越しに見つめています。そのうち息子の視線が移動して、それが私たちに近づいてきたと感じたので、泣き始めた息子を抱きかかえて、寝室を飛び出しました。ただ、外に出るのも怖いので、リビングをできるだけ明るくして、テレビや CD をつけ、泣きじゃくる息子をあやしながら途方に暮れていました。息子は徐々に落ち着いて、泣き疲れたこともあったのか眠ってしまったのですが、寝室に戻る勇気はなく、リビングで夜が明けるのを待ちました。朝になって息子に聞いてみたら、何も覚えていない様子。腑に落ちないまま家事を済ませ、一息ついたとき、同じマンションに住む S さんから電話がかかってきました。驚かせたくはないんだけど、昨夜おばあちゃんが来ていたでしょ？え？おばあちゃん？そう、あなたのおばあちゃんよ。細身で、右足を悪くしている女性。確かに、私には右足が悪い祖母がいますが、両親が離婚した後疎遠になって、10年以上会っていません。叔父と県外で暮らしていると聞いていました。最後に、あなたとひ孫の顔を見たかったって、驚かせてすまないって。どうやら S さんは見える人で、祖母から伝言を頼まれたようなんです。S さんとの会話を終えて、急いで叔父に電話をかけました。叔父は驚きながらも、昨夜祖母が亡くなったことを教えてくれました。息子は祖母の顔を知らないとはいえ、怖がったことを申し訳なく思っています。Thank you.